この動画は JLC-PCB の提供でお送りします。こんにちは。今回は筑波サーキットで開催された EV ミニカートレースに出場してきましたので、そちらのレポートをしていきたいと思います。実際の筑波サーキット2000で自作の EV カートで走って周回数を競うというものです。EV カートを作る様子から実際にレースに出るところまでを動画で紹介していきます。その前に今日のスポンサーの紹介です。どうぞ。プリント基板を安く作るのなら JLC-PCB がおすすめです。最近特に多層基板の製造を頑張っていて、皆さんにもぜひ6層基板を使ってほしいとのことです。中国で非常に大規模で作っているので価格はかなり安いです。6層 100×100mm 基板で5枚35ドル。高密度設計で必須となるパッドオンビアが最近無料で使えるようになりました。6層基板用のクーポンも配布しているので皆さんもぜひ色々と試してみてください。まずはじめになぜ EV カートレースに参加することになったからの説明から始めます。トランジスタ技術でおなじみの C 級出版から EV ミニカートレースに出ませんかというお誘いがありまして、いろいろ話を聞いていくうちにこれは面白そうだという風になって参加することに決めました。参加するにあたって EV カートの車体とそれを動かすためのインバーターやモーターが必要になってきます。EV カート自体は C 級出版からキットが発売されたことでレースに参加可能な車体とすることにできます。このあたりのキットだとかそういったものは概要欄のリンクにまとめていますので興味のある人は確認してみてください。早速ですが工作の方に入っていきます。EV カートの心臓部であるモーターとインバーターをまずは組み立てます。こちらはキット品となっていて自分で組み立てることもできるのですが C 級出版の方で組み立てセミナーを開催しています。なので私もこのセミナーに参加してモーターとインバーターを組み立ててきました。このセミナーは2日間ありまして座学と実習で構成されています。座学部分ではモーターの動作原理やインバーターの制御法などを講師の方からレクチャーしてもらいました。実習の方はインバーターとモーターの組み立てたものの動作確認です。というわけで実際に組み立てている様子をお届けします。1日目はインバーターの組み立てです。インバーターというのはモーターを回すための駆動回路のことです。こちらが基板です。表面実装部品は最初から実装済みとなっていて、スルーホールの IC 部品や抵抗、コンデンサー、パワー半導体などをハンダ付けしていきます。その他にはモーターの時速を検出するためのホールセンサー基板などを組み立てていきます。こんな感じでハンダ付けしていきました。組み立て方の手順はキット付属のマニュアルにあるので書いてある通りにやっていけば簡単に進められます。制御はこちらのマイコンでやっています。マイコンのコードも提供されているのでモーターの制御法やモーターに流れる電流の調整などは自分でできるようになっています。ちなみに EV カートレースのレギュレーションを見てみるとインバーター部分の制限はほぼないに等しくて電圧が 48V 以下であればこの組み立てキットを使っても良いですしキットをベースに改造することも認められています。さらにこのキットを使わないで独自のインバーターを使うことも認められています。なのでコントローラー部分の改造の範囲はかなり幅広くできるようになっているわけですね。一見も動画の後半でインバーターの部品を変えたりして少し改造しています。実際のインバーターが組み上がりましたのでモーターが回るかを確認しました。なんと一発で動作しました。こんな感じでですね、モーターはちゃんと安定的にくるくる回っています。これは今心拍の調整をしているところです。ちょうど電流が一番少なくなるようにホールセンサーの位置を調整しました。セミナー1日目はこれで完了です。セミナー2日目はモーターの座学と組み立て実習です。EV カートに使うモーターはアウターロータータイプでして小型のドローンに使われるようなブラシレスモーターと構造はほとんど同じです。外側の回転子部分に磁石があって中心にある固定子に導線を巻いていきます。まずは回転子の部分から組み立てていきます。回転子の鉄芯の内側にフェライト磁石を貼り付けていきます。表裏で S 極 N 極となっているので間違えないように注意です。ここで失敗してしまうとモーターとしては使えなくなってしまいます。画面右の方に置いてある方位磁石で磁極の向きを確認しながらやりました。次に固定子に導線を巻いていきます。量産のモーターですと機械で巻いていくのが普通ですがこちらは一点物なので手作業で巻いていきます。導線の太さは 1mm なので手で巻くときはかなり力が必要ですね。巻く時のコツとしては導線のボビンを足で押さえながら固定子を手で持って導線に適度なテンションをかけながら巻いていくとうまくいきます。
ここで巻いているモーターの巻き数は結構適当に決めていますので、実際の EV カートに組み込むときはもう一度モーターを巻き直すことになります。EV カートのレギュレーションではモーターはこのキットを使う必要があるのですが、巻き線の太さや巻き方、決線方法、コアや永久磁石の材質については変更可能となっています。なのでモーターの作り方のパターンは無数にあるわけですね。レースに勝つために必要なのは電気エネルギーを機械的な出力に変換するんですけども、そこでなるべく変換効率の高いモーターを作ることです。このあたりはですね、なかなかノウハウとかある部分かと思います。こんな感じでモーターが完成しました。組み立てたモーターについても動作確認をします。使うインバーターは前日自分で組み立てたものです。またいいっすね。いいですね。もう音も静かだから間違いない。モーターの巻き線を巻くのがかなり大変でしたが、一発で問題なく動作しました。セミナーの後に C 級出版の倉庫に保管されていた EV カートも試運転させてもらいました。実際のフィーリングをつかんでみて、自分たちが作るカートに活かせるものは活かしておこうという作戦です。ここまでで車体の電気部分の組み立ては完了です。次は車体本体を組み立てていきます。画面が変わりましたね。インバーターとモーターの組み立てから EV カートについてはほとんど放置していました。レースの1ヶ月くらい前になってようやく時間がないと気づいて若干焦りつつ準備を開始しています。車体を組み立てておかないと思想や調整などいろいろできませんからね。結構ギリギリだったと思います。車体はこのように鉄フレームでできていて、そこに車輪などをくっつけていくタイプです。でかいラジコンみたいな感じですね。組み立てていきます。今回は一人で、そして撮影しながら組み立てていますが、だいたい 4,5 時間ぐらいかかりました。作業量的には 2,3 時間くらいで組み上がるものかと思います。あと床で作業しているんですけど、作業台みたいな上でやった方が効率は明らかに上がりますね。車体のメカ部分が完成したらインバーターやモーター部分の仮組みをしていきます。電気の配線なんかは実際に走る前にしっかりとまとめておけば良いので、とりあえずの仮組みです。こんな感じで組み込んだ状態でモーターなどが問題なく動作していることを確認しました。モーターはセミナーで組み立てたものから変わっていませんので、レース仕様の巻き数決線にするため何回か巻き直していきます。次は思想です。この状態でぶっつけ本番でレース出場しても多分良い結果にはならないので思想します。思想の目的としては運転に慣れることはもちろん、レースに近い状態の負荷を与えた場合でも車体に問題が起きず安全に走行できるか、モーターやインバーターが長時間の動作をした時でも安定的に動作継続できるか、バッテリーの持ちや加速性能、モーターに流れる電流をどれくらいまで制限するかといった性能に関わる部分のセッティングを煮詰めていくといった目的があります。今回レースに出場するわけですが、とりあえずの目標としては完走できることとしています。思想が終わったらどのような方針でセッティングを詰めていくかを確認しました。ここからはセッティングについて話していきます。今回レースに出場するわけですが、とりあえずの目標としては完走できることとしています。レースのレギュレーションを見てみると、レース時間は30分で優勝車両の 70% 以上走行することが完走の条件です。なのでゆっくり走っていてはダメで、ある程度速く走行しなければ完走扱いにはなりません。ですのでバッテリーの持ちとインバーターとモーターのセッティングがかなり重要になってきます。バッテリーについてはレギュレーションがしっかりと定まっています。鉛バッテリーの場合は1個 3000g 以下のものを2個まで使用することができます。なので有限のエネルギーをなるべく効率よく使う必要があるわけです。セッティングの方針はこのように決めました。過去のレースの結果を見てみると、おおよそ平均時速 30km 程度であれば完走扱いとなるようです。ですので今回は平均時速 30km で走行できるようにインバーターとモーターをセッティングしていきます。余談となりますが、モーターと車輪はチェーンでつながっているので、ここのギア比もかなり重要なセッティング項目です。まずはじめにバッテリーのデータシートを見ていきます。このグラフは放電電流を流した時にどれくらいの時間バッテリーが放電し続けられるかを示しています。横軸が放電時間、縦軸がバッテリーの電圧です。
レース時間は30分なので、だいたいこの辺りですね。バッテリーに流れる電流が 13A 程度であれば30分間放電可能です。ということは時速 30km で走行している時にバッテリー電流が 13A であれば30分間は走行できるということです。問題は 13A 流した時にちゃんと時速 30km 出てくれるかですね。この条件で走行できるようにモーターの巻き方を変えたりギア比を変えていくわけです。今回は使える時間が限られていたのでモーターの試作は数回しかできていませんが、なんとかこの状態に近くなるように持っていきました。ここからは改造について少し話していきます。主にモーターとインバーターについてです。まずインバーターの回路についてですが、スイッチング素子である MOSFET を交換しました。これについては音抵抗の小さな MOSFET を使うことが目的です。キットに付属していた MOSFET の音抵抗は 3.3mΩ です。これをさらに高性能なものに交換することで音抵抗を 1.1mΩ まで小さくしました。ただゲートドライブ回路はそのままなのでゲートチャージが増えた分スイッチング損失が増える可能性があります。今回はノイズとか撒き散らしても問題ないのでゲート抵抗をギリギリまで小さくしてスイッチング損失を減らすこともできます。ですがゲートドライブ IC が耐えられないようなので断念しました。また電解コンデンサーを追加できるスペースがありましたので手持ちの電解コンデンサーを追加で実装しています。これについては追加することによるメリットはあまりないと思いますが、とりあえずやれることはやっておこうというスタイルです。最後は基板に防湿コーティングをしました。基板カバーも作ったのですが、環境としてはかなり過酷でして、ホコリや水分などを含んだゴミなどが付着して回路に悪影響があるかもしれません。なので仮にゴミなどが付着しても問題を起こす可能性を低くするための改造です。次はモーターを改造しました。今回はモーターの導損を減らすアプローチを取ります。もともとキットに付属している導線の太さは直径 1mm だったのですが、直径 1.4mm のものを使うことにします。直径を変える前後で巻き数は変えないので、固定子スロットに巻ける限界ギリギリの太さに選定しました。直径 1mm の場合、モーターの巻き線抵抗は 100mΩ 程度です。直径 1.4mm にすると断面積は2倍になりますので、モーターの巻き線抵抗は半分の 50mΩ になります。こうすることでモーターで発生する導損を半分にできます。平均電流 13A ですと約 8W 程度節電効果があります。ただ、筑波サーキットは平坦ではなくて上り坂もあります。平均すると 13A ですが、場合によっては 30A、瞬間的には 100A 流れることもあります。100A を想定すると、巻き線を太くすることで導損は 1000W から 500W まで低下するので、かなりインパクトのある改造となります。その他の改造としては、走行中にバッテリー残量を見るための電圧計をつけたり、走行中のバッテリー電流を測定できるように電流計もつけたりしました。電流計については Bluetooth 付きのクランプタイプのもので、それをスマホでモニターするという一番簡単なソリューションです。というわけでレース当日になりました。レースの運営は C 級出版ですが、主催は日本電気自動車レース協会です。これは現地に行って車両を整備している様子です。簡単に動作確認した後に20メートルぐらい疾走とかもしています。あとはレースが始まるギリギリまでバッテリーを充電しておきます。オンタイムでいきます。3時15分スタートになりますので、間もなくスタートとなります。さあ、5秒前ボードが出ました。皆さん、コカ・コーラタワーのシグナル、レッドシグナル点灯。さあ、今ブラックアウト。というわけでレース開始です。スタートしました。ブラックアウトしました。スタートは好調です。さあ、2番グリッドのがスタートしない。ゆっくりと動きました。ゆっくりと動きました。2番グリッドの前、レッドシグナル点灯。さあ、今ブラックアウト。ブラックアウトしました。さあ、今ポールポジションがスタート。さあ、2番グリッドのがスタートしない。ゆっくりと動きました。ゆっくりと動きました。2番グリッドの前、分からなかったさあ、ポールポジションが順調にスタートをしていきました。高いのが考えています。動き出さないのが考えています。さあ、その中でポールポジション。この後ホームストレートの坂を上がるあたりでブレーカーがトリップしてしまいました。ブレーカーを再度投入して加速します。
キットに付属しているブレーカーの定格電流は 50A なんですけども、レギュレーションをよく見てみると、レース当日に配布されるレース用のブレーカーは 30A です。なので当日にセッティングを微妙に変更する必要があります。このあたりはレギュレーションを読んでおかないと引っかかる部分ですね。一見は事前にレギュレーションを読んでいたので、マイコンのセッティングを調整して加速時の電流を下げるように設定しましたが、それでも調整不足だったようです。スロットルの調整が難しくなったので、しばらくはブレーカーがトリップしてもすぐに戻せるように体勢を変えました。スマホでモニターしているバッテリー電流は結構流れていて、瞬間的には 100A 以上流れているところもあります。ただブレーカーの動作特性上、瞬間的な過電流であれば落ちません。本来であればブレーカーの動作特性図をよく読み込んで、加速時は過電流の動作時間ギリギリで電流を流すようにすると結構良い走りができると思います。しばらく走っていると、このように連なって走っているグループが現れました。これは専門学校筑波自動車大学校のチームで、空気抵抗を下げるためにスリップストリームを活用しているみたいです。この EV カートはレギュレーションで空力パーツをつけることは禁止されています。なので複数チームで参加している場合はこのような戦略を取ることが可能です。実際ドライバーはむき出しの状態なので空気抵抗もかなり大きいです。せっかくですのでこのグループにくっついていって空気抵抗を減らすことにしました。ただギリギリまで近づいていくと事故になる可能性があるので、ある程度の距離は確保します。あとはひたすら走っていくという感じです。最高時速はだいたい 35km ぐらいです。下り坂だともう少し速くなるかなといったところですね。専門学校とかね、あるいは高等学校からもエントリーいただいて、前のグループにくっついていってコースが空いている時にたまに追い抜かそうとしています。ですがスロットルを全開にしても最高速がこれ以上上がりません。バッテリーの電圧とモーターの巻き数が合っていないせいだと思います。ですので追い抜きとかはせずにおとなしく後ろを走ることにしました。たまに追い抜いていく速いカートがありますが、あれはリチウムイオンバッテリーを積んでいるアンリミテッド部門のカートです。バッテリーが違うだけで相当速くなりますね。レースも後半になってきました。バッテリーの電圧がだいぶ低くなってきて速度も遅くなってきています。上り勾配のところだと結構きついです。最終コーナーを抜けてホームストレートに入ります。ここの上り坂が一番きついのですが、登れるか不安ですね。このようにじりじりと速度が落ちてきて、最後は登れなくなってしまいました。体を揺らして反動で登ろうとしますがダメです。結局最後の周は走り切ることができずにそのまま終了となりました。こちらが結果です。11位で完走扱いとなりました。初参加にしてはなかなか上出来かと思います。一応完走を目標にしていましたからね。周回数は7周でした。ベストタイムは3分49秒です。レースに出るような車ですとラップタイム60秒くらいが多いようなので、それと比べるとどれくらいゆっくり走っているかというのがわかるかと思います。平均時速は 30km でしたので割と狙った通りになっていますね。思ったよりも電力の消費が多く、最後はバッテリー切れで走れない状況になってしまいました。最後まで走り切るには走り方を変えたりモーターの効率を高くするしかなさそうです。走り方については例えば惰性で走る期間を多くするとかそのあたりですね。加速をゆっくりにするのも効果はありそうです。
今回はインバーターとモーターの制御を煮詰めていく時間がなかったので、バッテリーのエネルギーも有効活用できていなかったというのもこの結果につながっています。モーターについてもさらに改善できる箇所はいくつか見つけているので、来年は完走かつ最後まで走り続けられるようにしていきたいと思います。というわけで最後まで動画のご視聴ありがとうございました。動画の最後になりますが、一見チャンネルを企業の PR に活用するのはいかがでしょうか。一見では製品の宣伝、工場見学、アウトリーチ活動、人材採用への活用など幅広く対応いたします。これ以外にもお気軽にお問い合わせください。動画を作成すればその後は再生され続けて動画が代わりに営業してくれます。やるなら早くをお勧めします。実績や詳細は概要欄にあるメールアドレス、ホームページからご連絡ください。それではご連絡お待ちしております。